どうもココレア TV です。今日はカラコン紹介です。今日ご紹介するのはフレンチ3カラーシリーズのブルーです。はい、こんな感じです。まあ、フレンチ3カラーといえば韓国の芸能人アイドルがすごく使っていることでもまあ有名ですけど、そのシリーズのブルーです。このブルーはなんか21とかもつけたりしているそうです。で、一応 DIA が 14.5mm のグラフィック直径 14.0 というまあどちらかというと大きめですね。なんですけどフレンチ3カラーシリーズなので中がちょっと黄色っぽい、ちゃんとこう3層になっている感じ、縁があって中のブルーの色があって、それで真ん中にちょっと黄色っぽい茶色っぽいような色が入っているので、ちゃんとグラデーションが綺麗になっていて、すごく綺麗な色のカラコンです。なんかブルー系って結構派手に思う方もいるんですけど、このフレンチ3カラーシリーズだとちゃんと層が綺麗になっているので外需っぽいグラデーションで結構そんなに派手派手してないかなと思います。今ねもう夏真っ盛りですし、それぐらいブルーとかでちょっと弾けちゃってもいいんじゃないかなと思って、今回はブルーのカラコンをご紹介しました。カラコンがちょっと派手な色なので、なんか服装はシンプルにしてみたりだとか、あと黒髪の人の方がよりこのブルーのカラコンは綺麗に映えるんじゃないかなと個人的には思っています。今ちょっと私ちょっと明るめの色、まあ赤系の色なんですけど、まあ、黒髪の人には特におすすめだから、学生さんとかで夏休みの間だけちょっと派手にしたいななんて方はこのブルーのカラコンをつけてみるのもいいんじゃないかなと思います。カラコンの色を変えるだけで本当に雰囲気も変わるのでおすすめです。いいねブルー、かなり綺麗な発色。今これちょっとライトに当たっている感じなのでかなりブルーが強く見えていますが、太陽光でもすごく綺麗に見えるカラコンだと思いますので、ぜひぜひブルーのカラコンちょっと挑戦してみたいなんて人はこのフレンチ3カラーシリーズから始めてみるのはいいんじゃないかなと思います。アイドルの人たくさんつけてるシリーズなので、はい、今までもグレーとかを多分紹介してきたと思うんですけど、ブルーは初めてだと思います。ということで今日は、カラコン紹介フレンチ3カラーブルーをご紹介しました。じゃあねー、アニョン。韓国情報だったり韓国エンタメ情報、俺ちゃんメイクだったりグルメだったり、とにかく韓国のことをいっぱいいっぱい発信してきますので、皆さんコメントやリクエストもどしどし募集しています。 YouTube のコメント欄、 Twitter なんかにも気軽にコメントしてください。そしてチャンネル登録もよろしくお願いします。